おいさん、こっちは検視入りました。爺様もさっき到着です。俺もスタンバイ OK しました。このまま焼死の現場へ直行します。熊ちゃん、ちょっと話がややこしくなりました。向こうは身元の判別が非常に困難な状態だそうです。まさか4年前のあれっすか？いいえ、こんがりといい感じだそうで。頭のてっぺんから丸々？バッチリ黒焦げだそうで、あっちの現場かわいそうだな。今小宮山君たちが沖ノ宮の歯科医を根こそぎ野襲してます。カルテで歯型照合するしかないでしょう。ごめん、誰かキツメのタバコ2個ぐらい買ってきてくれません？今年は見事見つけましたね。ひょっとすると過去の失踪者もこんな感じで県外で殺されてたんすかね。なら埋めればいいじゃないですか。重りつけて日本海でも琵琶湖でもいいですね。でもどうして？一人死んで一人消えるのがこれまでのパターンじゃないですか。クマちゃん、仏は拘束なしでドラム缶の中でこんがるでしょ。多分締められた後にわざわざ焼いたんじゃないかと思うんですよ。見つかることを覚悟の上でです。じゃあつまり今年は消す気は初めからなかったってことすか？消す気がないってよりは、これはそれとは全く別のものでしょうね。消すどころか主張しているようにすら感じられますよ。つまり見せしめの意味があるってことすか？それをしないでやってくれりゃその線もあるんですがね。こんな遠くまで運んで焼いちゃったら下手したら分かんないでしょう。見せしめにするなら雛見沢の近くでやるべきなんですよ。殺したことを主張したいのに場所は演出効果の確実じゃない遠方。主張したいのか隠したいのか。今年は何考えてるのかな、お社様は。おいさん、小宮山さんです。出ました。沖ノ宮のデンタルクリニックで3年前に親知らずの治療をしてます。カルテは？レントゲン付きでバッチリと。いや、こんな明け方前に歯医者さんには申し訳ないな。クマちゃん、小宮山君からカルテ受け取ったらすぐに出発してください。了解っす。あ、課長です。夜分お疲れ様です。大石さん、遅くなって申し訳ない。状況は？やっと面白くなってきたってとこですかね。燃えてきたぞ。わお。